海と日本プロジェクト。春になるとやってくるシギやチドリなど、世界的に貴重な渡り鳥の中継地として知られる富士前干潟。命のつながりと私たちの暮らしの在り方を教えてくれる大切な場所です。しかし富士前干潟とその周辺の岸辺は、上流などから運ばれたペットボトルや発泡スチロールなどのゴミが漂着し、生態系への影響が懸念されています。そうしたことを受けて、2004年から子どもたちが安心して遊べる干潟や川を取り戻すことを目的に、市民団体による清掃活動が実施され、2019年までに実に31回を数え、およそ3万8000の人たちが参加しました。新型コロナウイルス感染の予防のためにですね、中止いたしました。春やはりやってなかったこともありましてですね、増えていますね、確実に。特にペットボトルとかがやっぱり気になりました。多くの生き物が生息する大切な場所、富士前干潟。海や川にゴミを出さない、流さないという市民一人一人の意識が自然を守っていくのです。秋の富士前干潟クリーン大作戦は10月31日を予定いたしております。皆さんにご参加いただきまして、ぜひ富士前干潟の魅力を感じていただければと思っています。一方、プラスチックのゴミを少しでも減らそうと取り組んでいる企業があります。それが名古屋市西区にある食品包装専門商社オリカネです。オリカネが開発したのが、植物由来の原料を使った容器です。開発した環境対応容器は、成長サイクルの早い竹とサトウキビの搾りかすの混合素材を原料としています。また電子レンジの使用も可能で、耐油・耐水性もあります。廃棄される植物原料から製造されるので、環境にも優しい商品です。石油由来の成分を一切使用していない、環境に優しい容器。使い終わって廃棄された後、土壌でも海洋でも自然分解されて地球に戻るのだそうです。その容器を実際にお店で使っている、旬の野菜で人気のお店、キッチンサイでお話を伺いました。こちらの容器はテイクアウトのお弁当に使っております。私のお店のモットーが、体と自然に優しいというところを重きを置いているので、ゴミが自然に帰るというところで、今のお弁当箱を使わせていただいております。海や川に捨てられるプラスチックなどのゴミ問題、私たちがすぐにでもできることから、海ゴミゼロの運動に参加してみてはいかがですか。海と日本。